昨日染めた。昨日染めたばっかで。今日が他のお客様の予約もあるんで、待ち時間込みでもしかしたらほんまに8時間とかはいかかるかも。自分が人見知りっていうのがちょっとその方にお願いして動画とか色味とか見てて、したらちょっとこんな感じになって家帰って改めて見たらあれなんかムラあるかなと思って改善を尽くせるのは尽くせるんですけど、どこまでムラ直せるかわからないんで、例えばこれが明るくなるだけで、もしかしたらあんまりムラは消えないかもしれないんで、頑張るとしか言えないですけど、最悪なんだろう、向きっぱなしっていうんですか、シルバーじゃなくていいの？2択って感じで。